ていきましょう。よろしく、まえじまゆうすけトリオでーす。A 型の君と B 型の僕が相性良くないのは占いでもわかってるし、夢見てた恋と砕けた恋が腑に落ちないこともその顔見ればわかるし、たとえ僕の好きな清志郎を君が苦手でも君の笑うお笑いに僕がしらけても初めからうまくいくことなんかないんだし、とにかく僕らの幸せの形を教え合ってゆこうよ、一つずつ ABCステレオな君とアナログな僕が物理合いなことももともと承知の上だし、空を舞う蝶々と地面を這う虫が恋をすることだって限らないでしょう。もしも僕の作ったスパゲティを君が残しても君の理想の恋愛観に僕が連れてっても数打ちゃったろけことわざもある。僕らの幸せのスタイルを触り合ってゆこうよ、一つずつ ABC とりあえず僕らの離れた唇をぶつけ合ってみようぜ、ちょっとだけベイビー悪意なんかしてないね、始めよう ABC